9月16日第389回ポコナカワイイ、アニマルラジオになります。おはようございます。昨日はねちょっと子供を連れてサッカーを夜見に行っていてね、まあストレスがたまるというか、まあなんかね、まあ決められないのもいけないけど、まあ審判もぶっ壊しすぎだねっていう話なんで、まああんまこんな愚痴を言ってもしょうがないんですけどね。まあ、VR が高校の同級生のね、中村太審判だったんですけど、まあ VR の言うこと聞いてくれなかったのかなっていう感じでちょっと残念な話です。いきなりねサッカーの話で興味ない方には申し訳ないです。まあちょっと愚痴らせていただいたっていう感じですね。で今日はね広東草亀をちょっとオスをまた出してみました。まあ登場頻度のすごい高い広東草亀のねオスなんですけど、まあ日々なんかあの顔の進化が激しく出ているなということで、だいぶ良くなってきましたね。まあ、ここからまたさらに進化があるんじゃないかなっていう、感じ。そして、まあ婚姻なんていうのかな、ショックみたいな感じで赤がねもっと上がる時が来ると思うんで、どこのタイミングでねそれが出てくるのか、まあ、それを見ながらで、まあちょい大切れっていう感じで先っぽが丸くなってるんですけどね、それを抜いてもねあまりある美しさを、僕は出していると思っています。なんかまあいろいろね綺麗に育てたいとかもちろんあるんですけど、ただ一番はね、まあ、その亀の魅力はねある程度育つとね、おぎれてようが多孔だろうが、まあ、指が飛んでようが、ね、迫力ある個体になってくれるのは間違いないと思いますんでね、まあ、あんまり気にしすぎないのが一番いいんじゃないかなと思います。まあ、あとはやっぱり、ね、手に入れてからね大事に飼うっていうところ、そこが一番でね、ちゃんとね手をかけて育ててやるとね応えてくれるものが多いです。ただ手をかけるとストレスになってしまってダメになってしまう生き物もいるんでね、そこは一概に全部手をかければいい、あとは手のかけ方にもよると思うんですよね。だからそこっていうのはさじ加減を間違えないようにちょっと考えながらやっていかないといけないのかなと、まあ本当ねいろいろ考えてね良かれと思ってやったことが失敗したっていうのは今までいっぱいあってね、で結果今のスタイルで落ち着いていて、まあ、ほぼ死ぬこともなくなってね、亀が元気に育つんで、まあ、どんどん場所が狭くなっていってしまうんで、いろいろ考えないといけないなっていう、逆にね、そちらの方のね、まあ、亀たちが元気っていうところでね、いいことなんですけど、やっぱり大きくなる亀も多いんでね、場所を取るんで、そこをね、しっかり考えてあげないといけないなと、常に考えながら、飼育をしています。さて、広東草亀はね、本当、安価で、まあ、昨日もそうなんですけど、ヨーロッパ沼亀もね、綺麗な亀であって、で、レッドベリーもね、ノーマルだってね、あんだけ綺麗なんですよね。で、それのモルフが、まあ、比較的手に取りやすい値段で出ている。ね、そう考えるとね、あんまり高い亀にこだわる必要はないんじゃないかなっていうふうに、僕は思うんですよね。まあ、それだってね、2万円ぐらいする亀なんで、2万円って結構ね、金魚で言ったら2万円って結構高いやつになるんで、そう考えるとね、広東草亀安い安い言うけどそんな安くはないよねって話だと思いますし、まあただお小遣いでね、お父さんのお小遣いで買うのにはちょうどいいぐらいの金額の亀っていうのはあるのかもしれないです。まあ、今月1匹買って来月1匹買ってで結構いろんなところで売ってるんでね、まあこっちが売り切れちゃったとしてもこっちでちょっと育ったやつ選んでみてとかね、オスメスどっちになるかなって楽しみながらね選びながら買うっていうのもありだと思いますしね、すごいお財布に優しいカメなんじゃないかなと。で餌は何でも食うしね、ただまあちょっとまあまあ大きくなるんでね、場所だけしっかり取ってあげてほしいなっていうところだと思います。まあ、ヨーロッパのワガメもまあまあのサイズになる、まあまあまあですよね。レッドベリーはちょっとね、やばいサイズになってしまうんでね、そこだけは気をつけないといけないと思っていますが、まあそういう感じでね、飼いやすいカメ、スペシャルな個体はもちろん欲しいです。僕も欲しいですよね。すごい綺麗な頭部が欲しい、ね、すごい綺麗な腹掛けが欲しいとかね、まあパステルのね、広東草亀欲しいなとか、アウロの粒子欲しいなとか、常に思っていますけど、でもじゃあ他のね簡単に買える亀がね魅力がないのかっていうとそんなことはなくてね、凄まじい魅力を持っている、亀だと思います。だから買えなくなってしまうようなことがあるとねみんなあーってなると思うんですけど、今簡単に買えるからねそんなにみんな価値を見出せてないんじゃないかなっていうふうに思って、僕は見ています。
まあ、かといって僕もね監督さんが見るからじゃあバンバン買うぞってわけじゃなくて、うちのワンペアとね、ベビーが育つのを楽しみながらっていう感じでね、まあもちろんそのどこかのタイミングでね、片親が例えばじゃあオスがメス殺しちゃったとかね、まあ逆にのパターンもあるかもしれないですし、そういうようなことって、まあカメではねよくあることなんでね、でそうなってしまった時にじゃあどうするのっていうのだと、まあちょっと3匹だと心配なんですけどね、まあ今のところうまくいってるからっていう、ところで、まあ僕自身も流してしまっているようなところはあるのかなと思います。まあ監督相模しか飼ってないんだったらもっと増やすのもありだと思うんですよね。ただちょっと他のカメもねいろいろ飼いたいって、まあ基本的にはやっぱり自分が飼育したことがなくてね、あの未知のものをねどういうものか、そして自分がどれぐらい好きになるかっていうのを含めてね、あの試したいっていう気持ちも強いんですけど、ただキャパがあるんでね、そのキャパの中でね、あの取捨選択しながら自分家で飼える、そしてね修正的に飼えるようなものっていうふうに考えながらね飼育をしていっています。まあ今はね、自宅ですけど、まあ、会社でそういう施設を作ったりね、まあ、会社で、ね、爬虫類展をやる可能性もゼロではないんでね、もともとそういう話はあるので、そうなった時にね場所を移転するってこともできるのかなって思ってるんで、まあ、正直いろいろなことがねこれからの僕の人生、まあ、現役で突っ走るとしたらあと20年から25年ぐらいだと思うんですよね、まあ、元気でいれば、まあ、その中でそういうのを考えながらね飼育していく、そして、まあ、あの何かあった時にね頼れる人っていうのを作っておかないといけないなっていうのが、うん、大事なことなのかなとも思ったりします。僕はそんなにその辺をしっかりしてないんでね、僕がもし突然死んでしまったらなんか草刈り場にされてしまいそうで怖いなっていうのはあるんですけど、まあちょっとね、しっかりそういうのがねあのやってくれるような、ちゃんとしかもその後ねあの面倒を見てくれる人っていうのをまあ何人かね、いるとたくさん飼ってる場合ね、カメどうしてもねあのお金になってしまうんでね、なんかきな臭い話とかになってしまうと思いますんで、そうならないようにね気をつけていきたいなと思っています。まあでも今ね僕がハマってるのはレッドベリーが今すごい楽しくて、リツイートでもよく挙げてるんですけど、他の方の飼ってるね、レッドベリー美しいカメがねいっぱい出てくるので、そういうのをねリツイートしたりコメントしに行ってみたり、まあいいねしたりいっぱいしてるんですけど、まあ僕も いきなりそこに一気に集中していくっていうの、悪い癖というかいい癖なのかよくわかんないですけど、集中してしまうところがね強いんでね、まあいいんだか悪いんだかあれですけど、そんな感じでね、その辺のカメたちがもっと人気出てくれたら、さらにね、いいモルフが入ってくるんじゃないかなと。まあ結局ね、中国に買い負けてしまうと、入ってこなかったものが中国よりもね、しっかり数を変えてっていう風にできれば、ね、日本に入ってくるんですよね。で、今その中国の状況動向っていうのをちょっと探ってみたんですけど、レッドベリー自体がまだ中国ではそんなに人気がすごいあるわけではないという話、まあ、やっぱり赤耳が人気ですよね、まあ、日本はね規制されてしまったから赤耳の方はどうにもならなくなってしまいましたが、まあ隣国中国さんではね、赤耳ガメがまだ人気でっていうところみたいなんですよね。だからそう考えると、これをチャンスっていうふうに捉えるのもありなのかなって。今だからもし中国で火がついてしまったらね手に入らなくなってしまう、僕がピュールパステルね買った時っていうのは、まあ、中国はパステルはね全く人気がなかった時だったんですよね、まあ、パステルって言ったら遺伝しないとかね、で結局ピュールパステルで遺伝するのがしっかり分かって、そのね仕掛け人みたいな人のところに多分行って、それでねすごいことになってしまう、まあ金儲けの話のあれではないんですけど、ただもしかするとそういうゴールデンフレームたちがねだったり T プラスアルビノっていうのが今現状はねまだそんなに人気ないけど、中国でね人気が爆発してしまった場合にね、まあ僕らの手に負えないような金額になってしまうことは往々にしてあるのかなと、まあね、監督相模だってね、中国人が種を集めた時に、すごい値段になってしまってね、今じゃこんな値段で買えますけど、まあ、いやそれじゃちょっと手出ないよねって金額まで一気にね上がりましたもんね。そうだ、そうなってしまう可能性を秘めているので、ね、まあ欲しいなと思った時に買っておくのがベストっていうだけですね。
後で買えなくて後悔するんだったらね、今買っとくのがいい。で、別に後でね、ちょっと数が出てきて値段がね、値段なんてもう上下するのはどの生き物でも、他のね、ものだってそうですけど、上下するものなので、そういうのを気にしないでね。なんか儲けにね、儲けることに関して考えすぎちゃってる人多いのかなって。好きか嫌いかっていうところでね、行けばいいのかなって僕はいつも思っています。あとは自分のお財布にね、そこが対応可能なのか不可能なのかっていう、そこだけだと思うんでね。まあ好きだったらね、何でもね、自分が好きなものを買えばいいし、それはいくらでもね、自分が納得して買えればいいんだろうと僕は思っています。そんな感じでね、楽しく今日もカメライフを送っていますが、ちょっと喉がねやられていて、まあ子供がちょっと咳してるなと思ったら、僕もなんか喉がおかしくなってきたんでね、今日はゆっくりして、まあ明日明後日も休みなんでね、体調整えながら、ね、週末ねちょっとのんびりして、来週名古屋には行くんでね、完全に治るようにちょっとしっかりしないといけないなと思っています。ということでね、今日はこの辺で終わりにします。ありがとうございました。